きます。よし、早くしないとね、線に行ってるからまさかだからね。はい、じゃあ行きます。はい、どうも、あゆ太郎チャンネルのあゆ太郎とのほたんです。ってことでですね、今日はですね、大事な報告があるわけですよ。はい、なんと、あゆ太郎チャンネルのチャンネル登録者が1000人いきました。イエーイ。年内に行っちゃったね。年内に行っちゃったんですよ。ね、やばいね。しかも俺、この間、昨日、その前か、撮影の時に、なんかもう1000人超えてたらしくて、ね、メッセージがすごくて、気づかなかった。これ。すごかったね。すごかった。1000人超えてたら今、もうよ、ね。だって1週間前ぐらいかな、ちょうど600人だったんですよ、あゆ太郎チャンネル。から今1000人増えたってことでしょ、1週間で。やばくね。で、本当はね、年内、今年中に、行ければね。1000人行ければとか言ってたんですけど、まあ現実問題無理かなっていう話をしてて、ね、無理だねって言ってたんだけど、うん、まあ来年頑張ろうね。また話をしてた矢先のことでもう1000人超えて今、ね、超えちゃったっていう現状。1000人じゃなくてね、そう、1000人超えちゃってまして、今まさかのなんかラストスパートに追い上げが今ね、そうやってきて、今何人ぐらい？1615人。すごいね。もうこのどうせならじゃあ2000人いけんのかなっていう、ね、ちょっと調子乗りすぎかな、ね、2000人いけるかなっていう、そうっていう感じで、逆にちょっと2000人目指そうかなという。1000人行ったってことで、まあ、お寿司パーティーをするっていうのを言ってたんで、ちょっとね、レンニアもいるときにやりたいと思います。そうだね、お寿司パーティー、あとプレゼント企画とかもね、いろいろちょっとやっていくので、ね、そうそうね、やりたいね、やるっていう、まあ、約束もしてたんで、リスナーさんとやらせていただきます。ちょっとまさかの急なね。そうね、急だからね、こっちもね準備何もできてなかった。急に1000人いっちゃったから、来年かなっていう思うよね。そうだったからね、ちょっとね、バタバタしちゃったね。この配信もちょっと遅れちゃったし、ね、遅れちゃったしね、早くね、そうだね、まあ、で最近はちょっと僕が単体ソフトテニスの動画上げて、ちょっとまあギュッと上がってきてるんで、まあでもソフトテニスだけの動画ではないので、ここはまあ面白いこともいっぱいやりつつから、ね、そうですね、いろんなスポーツとかもやりたいし、頑張っていきましょう。はい、ってことで、初めてなのかな、あゆ太郎チャンネルの質問コーナーをね、設けたいと思いますので、ちょっとまたあの概要欄に詳しい内容を貼っておきますので、あゆ太郎にでもいいし、みほたんにでもいいし、れんにゃんでもいいし、まああゆ太郎チャンネル全体のことでもいいので、なんか質問があればどしどしコメントでもツイッターでも何でもいいので、まあ、できれば YouTube のコメントかな、このコメント欄にいろいろ聞いてくれたら次の動画で答えますので、答えられることはまあまあソフトニスのことでも何でもいいんですけどね、とりあえずいろいろコメントお待ちしておりますので、ということで、じゃあ質問コーナーを設けますっていうことで、いっぱいコメントお願いしますよ、皆さん。ということで、もう一つ、はい、もう一つ自分のお知らせを忘れてました、ね、大事なお知らせ、大事なお知らせ、お知らせを、あのね、まあ、1000人超えたらタブちゃんっていうほどのまだチャンネルじゃないんですけど、ね、作ろうかな、サブチャンネルを作ろうかなと思ってますので、まあ、その詳しい内容もまた後々発表しますので、まあ、作るっていうことで、そうですね、作る、まだ作ってないんですけど、ね、作る予定ですので、作っていきますので、でそのサブチャンネルは一応、まあ、みほたんが担当で編集とかやってもらえたらなと。かしこまり頼むよ、マジで。でそんな感じで頑張ります。今日の動画を終わりたいと思います、はい、マジでコメント頼むね。せーの、バイナー